貧乏ゆすりは血流改善やエコノミークラス症候群の予防に役立ち健康に良い。北海道で体重を測定すると沖縄で測定するより重くなる。くしゃみの速度は自動車並み。味を感じる舌の器官は10日で全ての細胞が新しくなる。チンパンジーと人間の体毛の数はほとんど同じ。フラッシュを焚いて写真を撮ると目が赤くなるのは網膜の毛細血管に反射するため目には見えないが、人間は微弱ながら発光している。耳と鼻は一生大きくなる。